英語 B1 レベルの私が3週間で11社に CV を提出、レストラン2社から採用されました。バイト探しのスケジュール、細かいけど大切な CV の工夫について紹介します。こんにちは、アイルランドでワーホリ中の塩はちみつです。11月からバイト探しを始めて3週間、11社に CV を提出し、なんと3社から面接トライアルの機会をいただきました。今日はバイト探しで得た気づきと学び、どんな風に仕事を勝ち取ったかということについて詳しくお伝えします。インフルエンザにかかってしまって鼻声です。大変聞きにくいかと思いますが、最後まで見ていただけたら嬉しいです。まず11月6日にマッキ寿司ロールというテイクアウトのお寿司屋さんに CV を提出しに行きました。CV を提出しに行くのがとても緊張したので、まずは日本食のお店からチャレンジしようと決めていました。ブラジル人の友達からこのお店で働いている知り合いが11月で辞めるというお話を聞いて、雇ってもらえるチャンスがあるかもと考えていました。しかし冬は閑散期で冷たいお寿司を買う人が少ないということで雇ってもらえませんでした。1月からなら雇えるかもと教えていただきました。ここのマネージャーさんがとてもいい人で、同じイングリッシュマーケット内にあるチーズのお店とオリーブのお店がクリスマスシーズン忙しいので求人を出してるよと教えてくれました。そこで11月11日にチーズのお店とオリーブのお店に CV を出しに行きました。マキ寿司ロールさんは数少ない日本人オーナーのお店です。皆さんも日本食が恋しくなったらぜひ行ってみてください。イングリッシュマーケット内にあるチーズとオリーブのお店、どちらも CV を受け取ってくれました。しかしちょうど今週クリスマスシーズンのバイトを採用し終えたところと言われました。これで学んだのはクリスマスシーズンは募集が多いということです。そしてクリスマスシーズンに働きたいなら10月末から仕事を探し始めるといいと思いました。クリスマスの狙い目はチーズ、オリーブ、チョコレートのお店です。シーズンスタッフを延長して雇ってくれる会社もあるのでチャレンジしてみてください。ちなみに語学学校では現地の方と話す機会があまりないので、自分の英語が伝わっただけでなんだか感動してしまいました。11月17日に家の近くにあるコスターコーヒーに CV を持っていきました。やっぱり職場は家から近い方がいいなと思ったからです。しかし私が住んでいるところはコークからすごく離れたところで移民をあまり見かけないですし、とにかくお店が少ないです。アイリッシュの人しか採用されにくいのかなと思うので、やっぱり人が多いダブリンやコークで仕事探しをするのがベストだと思いました。11月17日にアキラという日本食レストランに CV を持っていきました。中国人の友達が働いているグループのお店だったのですが、日本人を雇いたいってオーナーが話してたよ、CV を出しに行こうよって誘ってくれました。それでその中国人の友達も一緒についてきてくれて、アキラという日本食のお店に CV を渡しに行きました。結局連絡はありませんでしたが、オーナーに直接 CV を渡すことができて、友達のつては強いなと思いました。私は語学学校の友達や先生に仕事探しをしていることを話していました。いろんな友達が情報をくれたり、自分が働いているお店に紹介しようかと声をかけてくれたりと、本当に優しくしてくれました。友達にたくさん助けられています。いつもありがとうっていう気持ちでいっぱいです。アイルランドで素敵な友達に出会えたので、語学学校に行ってよかったと思っています。何度か CV を渡すとだんだん慣れてきて自信がついてきます。
自信がついてきたこの週から本格的に仕事探しをすることにしたのですが、あるお店から CV を受け取ってもらえなかったことからお店の探し方を変更しました。11月18日に2つの日本食レストランに CV を提出しに行きました。令和というレストランは私が初めてコークで見つけた日本食レストランだったので運命を感じていました。でも1月からなら雇えるかもというお返事でした。ただスタッフの方がとても可愛らしい方で優しく話を聞いてくれました。一方でわびさびはバイトを雇っていないということで CV も受け取ってもらえませんでした。働いていた方がみんな中国の人っぽかったのでコミュニケーション上日本人の受け入れが難しかったという可能性もあると思います。ここで勉強になったのはバイトを募集しているお店でないとそもそも CV を受け取ってもらえなかったりいい返事をもらえなかったりするということです。この気づきのおかげで次のお店からバイト探しの方法を2つ変えました。まずインディードをチェックして求人が出ているお店をピックアップしました。2つの日本食のお店とシェリダンズチーズというお店の求人を発見しインディードから申し込みました。シェリダンズチーズはホームページにも求人情報が載っていたのでお店のホームページからも申し込んだところ返信と電話面接がありました。実際にコークにあるシェリダンズチーズの実店舗を見に行ったところもう採用が終わっているよと言われたのでこれはコークから離れた地域の店舗で働いてくれる人を探しているんだなと気づきどの店舗でも働くことができますと伝えたところ電話面接をしてくれることになりました。ホームページから応募した時にシェリダンズチーズの好きなチーズの種類を教えてくださいという項目があって実際に電話面接でも好きなチーズについて聞かれました。実店舗に行った時にチーズを買って食べていたので答えることができましたが急な質問にすごく緊張しました。結果は残念ながら不採用だったのですが面接までたどり着けたことはとても自信になりました。あと家から勤務地が遠すぎたのでもし働いたとしてもとても大変だっただろうなと思います。不採用の連絡をもらっても落ち込まず次に行きましょう。自分のことをいいと思ってくれる会社や自分が輝ける場所があるはずなのでどんどんいろんなお店をチャレンジするのがいいと思います。インディードから申し込んだ2つの日本食レストランにはホームページに求人情報がなかったので11月21日に CV をお店に直接持っていきました。コトという日本食レストランは店員さんの雰囲気がとても良かったのですがマネージャーさんに会うことができませんでした。マネージャーに直接 CV を渡す方が採用の確率がアップすると思います。もう一つの日本食レストランは実店舗に伺ったところマネージャーさんにキッチンアシスタントは募集しているけれどサーバーの仕事は募集していないと言われキッチンアシスタントとして働きたいですととっさに伝えたけれどこれはチャンスがなかったなと思っていました。しかし数日後日本人オーナーさんから連絡が来てびっくり。キッチンアシスタントとしてトライアルをさせてもらうことになりました。さらに11月24日にコークにある出来たてほやほやの野菜中心のレストランに応募しました。街中で見かけたお店で気になってホームページを調べたことがきっかけです。東京ボールという日本をイメージしたメニューがあったのも嬉しくていいなと思いました。お店のホームページを見たところ求人情報があり30秒の PR 動画と自分の情熱について語る2本の動画を求められました。英語が苦手な私にとっては撮り直しのできる動画は自分をアピールするのにもってこいでした。何度も練習しましたが
カメラ目線と30秒以内に自分の自己紹介を収めることが難しくて、最終的にはイヤホンを隠してつけてシャドーイングしてました。実際にホームページにはこのように書いてありました。 Make us smile と書いてあり、むずって思ったけど、得意のバナナケーキを焼いてアピールしました。私の英語を理解してもらえるか心配だったので字幕もつけました。 We loved your video と返信をもらった時はすごく嬉しかったです。2社でトライアルをすることになったのですが、正直アイルランドのレストランでレジを任された時は英語が聞き取れないし、忙しすぎてここでは働けないって撃沈しました。日本食レストランでのキッチンアシスタントは日本で経験したことがある仕事に近かったですし、キッチンもこじんまりとしていてとても働きやすかったです。でも英語力を伸ばしたくてアイルランドに来たことや接客業に挑戦したかった自分の気持ちを思い返してアイルランドの企業で働くことに決めました。実はかなり悩んで1週間両方のお店で働いてから決めようと甘いことを考えていたら、今週からすぐに働けないなら雇えないと厳しいお返事をアイルランドの企業からもらいました。躊躇していたり迷っていたりしたらすぐにチャンスは逃げていくので、掴んだ切符は離さないようにしてください。ここからは効果のあった CV の書き方について紹介します。 Seeking a part-time position at 〇〇レストランというように CV の中に会社名やレストラン名を入れ込みました。手間だけど熱意を感じてもらいやすかったです。カバーレターは自分の情熱、レストランや食事への思いを伝えることができるいい手段です。大好きなお店で思い入れがあるなら、カバーレターにそうした自分の思いを書くことはとても効果的です。インディードやメールからも申し込んだ場合には、CV を渡すときにインディードからも情報をお送りしましたよと一言添えるかメッセージに残しておくといいと思います。最後にアディショナルインフォメーションには働ける時間やビザ情報を載せますが、細かいことは面接で話せばいいので、とりあえず今すぐ働けること、長期で働ける旨を書きましょう。まずは面接につなげるために多少大げさに書いても大丈夫ですし、海外の人たちは経験がなくても自信ありげに面接に来るよとアイルランド滞在歴3年の先輩から教えてもらいました。アイルランドで滞在できる残りの日数が少ない人もいるかもしれませんが、学生ビザで延長することもできるので、長期で働く予定ですと書いても嘘にはならないと思います。ぜひ少しでもお役に立てたら嬉しいです。海外生活では大変なこともたくさんありますが、ここでしか出会えない学びや成長、経験がたくさんあります。海外に興味を持っている方、またワーホリを始めようとしている人にとって安心材料になればいいなと思っています。最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録をぜひよろしくお願いします。